はい、BGB278 の、リュクスのバスケットボール、ワンケースですね。はい、ちょっとお電話してたので、開始時間が2分遅れてしまいました。はい、じゃあ、抽選いきます。BGB278 のリュクス、新商品ですね。バスケットボールです。チームを3回抽選、お客様のハンドルネームを3回抽選して、紐付けしてチームが決定するといういつもの、はい、方法ですね。じゃあまずチームの方、こちら3回抽選します。ちょっと待って。はい、いきます。1、2、3。トップ、ペイサーズ、ボトムがホーネッツ。拡大しますね。はい、トップ、ペイサーズ、ボトムがホーネッツ。次、お客様のハンドルネームです。3回抽選します。お客様からはい、じゃあいきます。3回です。1、2、3。はい、トップ HAS ボトム RYO 貼り付けて拡大します。で、背景色をつけます。見やすいように。はい、それでは読み上げます。BGB278 のリュクスですね。はい。トップが、ペイサーズの HAS さん、レイカーズ MRN、ナゲッツポンプ、ホークス、KAWN、マブス FK、ウィザーズ KEI、ティンバーウルブス YMG、サンダー UES、キャブス MED、キングス Y&M、サンズ Y&M、ブルズ YSK、ラプターズトム、マジック KAWN、ヒート RND、セルティックストム、ピストンズトム、スパーズ YMG、ロケッツトム、バックスSUN、ブレザーズ FK、ウォリアーズ KEI、ネッツ KEI、クリッパーズ OGI、ニックス MIT、グリズリーズ OGI、ペリカンズ TKO、ジャズ TSK、セブティシクサーズ MED、ホーネッツ RYO となります。はい、じゃあそれでは開けていきます。大丈夫ですね。はい、ワンケースは8ボックスですね。はい。なので、市販32枚のカード、出現予定ですね。まあ一応アベレージ、4カードアベレージとなってるんで、5の場合もあるし、3はどうなんでしょうかね。あるのかわかんないですけどね。はい、じゃあ出します。はい。こうでいいかな。ここで見えますね。はい、じゃあ、箱からカードだけ取り出します。パックを取り出して、パックから、はい、カードを取り出してから一気にカードチェックいきます。ワンパックスタイルなんでね、店長的には楽です。はい、見えますね。はい、やっぱこれ10分ちょいで終わりますね。そっか、ハサミだ。はい、じゃあハサミで開けて、一応高級版ですんでね、
で、カードを取り出します。はい。じゃあ、8ボックスですね。ちょっと斜め。これで平行ですね。はい。じゃあ行きます。1ボックス目。こうやって見せてた方がいいですね。この状態でね。1枚目。ゲイリー・ニールのジャージ。これは放熱ですね。放熱。ジャージは99枚限定の6番。放熱。ホイールじゃないか。まあ、こういうね。デザインもまあ、結構、いいんじゃないでしょうか。はい。じゃあ2枚目いきます。もう1個ジャージでした。99の32、スプリッター、ホークスですね。はい。で、金鉄板。はい。10枚限定のマーティンですね。これはクマちゃんですかな。グリズリーズですね。はい、グリズリーズ。ルーキーオートです。5の10。あ、もう1個鉄板入ってます。2枚入りもあるんですね、鉄板。赤鉄板。オカフォーです。はい。49の21。はい。2鉄板でした。ね、10枚限定と49のオカフォー。はい。オカフォーは76サーズ。はい。MED さんですね。おめでとうございます。で、次ここ行きましょう。ジャージ。ルーキージャージですね。28の99。レイカーズですね。いたんですね。はい。2枚目。2枚目もジャージ。コナンフトンですね。ブレザーズ。63の99。で、次。じゃん。あ、ペインのオートパッチですね。24の25。ペイン。22か。はい。サンダーです。パッチもまあいいんじゃないでしょうか。オンカードです。いいですね。色がサンダーカラーっぽくて。で、鉄板。鉄板はアロンツォモーニング。アロンツォモーニング。これはヒートなのか。ヒートです。はい。いいですね。モーニングかっこいい。RND さんおめでとうございます。19の25。はい。1箱目オカフォー、2箱目モーニング。パッチです。はい。ゲイリー・ニールですね。さっきジャージ出ましたね。それのパッチ版。11の25。ホネツ。ホネツ早くも2ヒット。はい。大カットになってます。ムディへのジャージ。これナゲッツ。55の99。で、次は、10枚限定です、また。サディアス・ヤング、8の10です。これネッツか。ヤングネッツです。これはモンカード。クラウンジュエルオートグラフですね。ただクラウンのこのホイールがあるだけです。8の10。で、青、鉄板。ロバート・パリッシュ。青鉄板かっこいい。光ってます、ホイールで。かっこいいですね、これね。7の15。ロバート・パリッシュ。まあ、悪くないですよね。レジェンドの中でもね。セルティックス。青鉄板かっこいいです。じゃあ次行きましょう。4箱目。またパッチ。クリス・アンダーソン。25の6番。マイアミヒート。
で、2枚目。ホットポーターのジャージ、94の99。ウィザーズ。で、次が、マイケル・ケイジのオートです。オンカードですね。10の49。これはスーパーソニックスなので、サンダーですよね。はい。サンダーとのコンボのところです。で、分厚い。鉄板は、ラリー・ナンス・ジュニア・レイカーズ。4の25。レイカーズ MRM さん。これ分厚いです。これは360ポイントですね。マグホ入れるとしたら。はい。次行きましょう。5箱目。ターナーのジャージ。ペーサーズ。13の99。2枚目。お、またパッチ。パッチ3枚目。トリスタン・トンプソンパッチです。2の25。はい、キャブス。で、ここで鉄板です。ラシャード・ボーン。15の75。ルーキーオート鉄板。ルーキーオートフレームですね。バックス。20番か。15の70。で、次大カット。これオートオート。シャック・オニール。はい。4の10です。チーム、レイカーズです。シャックはね、どこのチームかあれですけどね、10枚限定です。4番。カップ型になってんのかな。はい。シグネチャーズってシリーズですね。シャックです。ここまでカットするかという大カット。でも、後ろもね、コーティングしてあるんで、状態はかなりいいと思います。はい。シャック来ました。はい。レイカーズですね。で、次は、ハワード、ドワイトです。21の99。ロケッツ。カール・マロン、68の99。ジャズ。で、鉄板。いいんじゃないですか。いいんじゃないですか。ウィンスロー、マイアミヒート。で、オカフォー来て、シャック来て、いいですね。ね。パッチも出てますし。2の49、ウィンスロー。マイアミヒート RMD さんおめでとうございます。シルバー鉄板です。で、レデです。誰でしょうか。ウィズリー・マッシューズ。リュクス・オートグラフ。ウィズリー・マッシューズです。後でリストを調べておきます。で、7箱目ですね。ポルちゃんのジャージ。25の99。ニックス。次。ズラント。ジャージですね。サンダーですね。10の99。ずらずら。で、鉄板。シルバー鉄板。キャミンスキー。悪くないですね。ホーネッツ。はい。20の49です。ホーネッツ。で、ポイントです。ポイント申し訳ないです。400ポイント。これは最後に抽選します。で、8箱目。あ、2枚取っちゃった。あ、パッチ。エゼリのパッチウォーリアーズ。金なんですね。4の10。4の10。ウォーリアーズ。で、超ガッツポーズしてるお客さんがいますけど。クリロナ来た。おおマジで。おお、またそう投げないでください。クリロナの音が出ました今お客さん。おお、すごいですね。はい、ムディエ88のケース回復。おめでとうございます。シリアルは
ああ、じゃないのが2枚目だ。はい。ケニー・アンダーソンの音です。4の49。セルティックス。はい。で、最後。赤鉄板。マイケル・クーパー。あ、LA って書いてますね。これは書き込みと見ていいんでしょうか。ね。マイケル・クーパーさんのサイン何回か見てるけど、これは初めて見ました。20の25。赤鉄板です。レイカーズ。レイカーズ、シャックも来て、すごいですね。軽く、リキャップしましょうか。ちょっと軽くリキャップしてすぐセレクト。結構いいですね。やっぱり。まあ、販売価格、定価自体が下がって、この内容だったらいいと思います。おー、マジロナウド。鉄板、鉄板。パッチ、パッチ。パッチが3ぐらい出てますね。3？ 4？ パン、ノート、パン、パン、ノート。あ、パッチ4だ。パッチ4。サインもそんなにひどくはないメンツだと思います。普通なら1個入ってて終わりっていうね、場合想定しちゃうかもしれないですけど、マッシューズはレデでね。でポイントの抽選も今やりますね。パパッと紹介したらやります。鉄板、鉄板。ジャージは、省略で。はい。じゃあとりあえずパッチ、いっぱい出てる。パッチが4、パッチが4、10、25、25、25。パッチが4、サインですね。横型、横型。オートパッチのルーキー。横型3、49、49、10、25。で、シャック、10。ですね。で、分厚い鉄板が1個。ね。はい。これですね。で、ウィンスロー。マーティンは10シリ。オカフォー。モーニング。クーパー。パリッシュ。ボーン。キャミンスキー。悪くないと思います。オカフォー出てますからね、一応ね。という感じですね。はい。では、ウィズリー・マーシュズ。じゃあ、抽選いきます。はい、400ポイントの抽選です。これです。はい、抽選後のものを使って3回抽選します。はい、こちらです。きます。3回目に一番上に来た方が400ポイントということになります。きます。3回目です。3回抽選です。1、2。さあ、次です。ポチ。はい、ちゃんと3タイムになってます。一番上、トムさん。おめでとうございます。トムさん、400ポイントです。
はい、こちらですね。おめでとうございます。すごいですね。クリロナオート2枚目ですけど、まだ写真も撮ってないという最近写真、ね、撮ってないですよね。はい、ありがとうございます。